強大な破壊力を持ったエイリアンが地球から3日の距離に迫ってるんだ。迎撃可能なスターシップはエンタープライズしかない。何が何でも12時間で出航するんだ。新しい装置の訓練時間もまるでなく、エンジンはワープテストもしていない。しかも艦長は未経験。2年半の地上勤務で多少勘は鈍ってるかもしれんが、経験はあるつもりだよ、自分じゃ。艦長に復帰したんだよ。提督がまた艦長に。野村提督も作戦を心得てる。見直したか？まあこうなったら艦長の名誉にかけて任務を遂行するしかない。船は出港させます、予定通りに。
ご苦労だったな。いえ、そんな。